ここで場内の皆様にお伝え申し上げます。2005年に津波監督体制のもとゴールキーパーコーチとしてチームと共に戦ってくれた藤川孝之さん、11月15日に56歳という若さでお亡くなりになりましたことをここにご報告いたします。常に前向きで指導に臨む姿が印象的で、熱血感として選手やサポーターに愛された藤川さん、ここに個人のご冥福をお祈りし謹んでお悔やみを申し上げます。藤川さん、ありがとうございました。